食べ物がなかったら生きていけない、で食べ物自体がもう命そのものだと。最初始めた頃なんてフードバンクなんて何ですよね、全く信頼関係が出来上がるまでがすごく大変で、もう本当にもう何年もかかってやっと信用していただけるっていうところもある。企業で働いてる人たちはその捨てたくないんですよ。自分の手で廃棄するっていうのはとっても嫌なんですよね。喜んで食べてもくれる人がいるっていうのはすごい喜びなので、だから、企業の人も心からのありがとうを言ってくださるし、受け取ってくださる方も心からのありがとうを言ってくださるので、ボランティアとしてはすごくその励みがある。輸入が止まったら日本は食べるものがなくなるわけですよ。それなのになんかその食べ物を大切にしないようなどんどん廃棄が進んでてるっていうのは ものすごくこうなんていうのかな、危ない土台の上に私たち その食環境が成り立っている。643万トンも捨ててる場合じゃない、まあ、シングルマザーたちのところに多面的な支援をしようということで、大勢で関わる、一世帯に大勢で関わって、そうするとその、サポートされてる方も負担に思わないんです。お母さんがね、だから子供に大きくなったらね、ちゃんと恩返しができるような子になってねって言ってるとか、そんなのがね、いい連鎖になるじゃないですか。